自分で作った 1.kW の独立型の太陽光発電を紹介いたします。電力会社に電気を売るのではなく、自分で蓄電しながら電気を使う独立型の太陽光発電を私は自作して運用しています。導入した機器やケーブルはすべて通信販売で購入しました。そのシステムの概要について説明をします。皆さんのソーラーシステムの構築の参考になればと思います。詳しいことはリンクを貼ってますので参考にしてください。独立型のソーラーシステムの概要はこの図のようになります。太陽光から受けたエネルギーをソーラーパネルが電気エネルギーに変え、発生した電気をバッテリーへ送ります。チャージコントローラー、これ充電制御機とも言いますけれども、これで制御してインバーターで直流から家庭用の交流に変換します。ソーラーパネルは単結晶 200W の中国製で通信販売で8枚買いました。屋根の上に乗せるのは危険なので、狭い庭に分散してパネルを置きました。パネル2枚を直列につなぎ、2枚ずつ4箇所に置きました。屋根の上に乗せるのは危険なので、狭い庭に分散してパネルを置きました。パネルの設置については、アルミの単管パネルで枠組みした2枚が真南向き。これ傾斜角約30度になります。物置の屋根の上に設置した4枚が西南向き。これは傾斜角10度ぐらいです。バルコニーの下2枚が西南向き。傾斜角は90度です。非常に効率の悪い設定であります。狭い庭なので仕方がありません。実際の発電電力はチャージコントローラーに表示されます。1600W のパネルですが、気温にも左右されます。最大値は夏や冬は 800W 程度、春とか秋では 1000W ぐらいきます。過去 1200W まで行ったことはあります。太陽が出ていなくても明るい日は 600W ぐらいまで行きます。雨の日で非常に暗くなると 100W 以下になります。ただバッテリーの容量に制限がありますので、いっぱいになった時は安全のためチャージコントローラーが制御し、発電電力は下がっていきます。パネルの接続で、直接つなぎ、並列つなぎがあります。直列つなぎにするとパネルの1枚が日陰になると他のパネルも発電しなくなる現象がありますので、日陰がどうしてもできてしまう我が家にとってそれを防ぐため、並列つなぎも取り入れて、この図のように2枚直列の4つの並列つなぎにしました。チャージコントローラーとは、パネルで発電した電気をバッテリーで充電するときに過充電にならないように制御する装置です。PWM 制御と MPPT 制御の2種類あります。PWM 制御は独立型太陽光発電に一般的に用いられ、求めやすい価格になっています。もう一つの MPPT 制御方式は主に住宅産業用に用いられ、高い電圧にも対応し、効率がいいのが特徴です。価格が大幅に高くなってしまうのが欠点です。私はこのシステム電圧を 12V から 24V に変更したいので、より安心して使用できる MPPT 制御方式を選びました。モーニングスター社の TM-MPPT60 です。アメリカ製です。市販品ではトップクラスの価格の高さです。最大の電流が 60A まで対応できます。
私のパネル1枚が 5.5A で8枚ですので、最大 44A となります。十分余裕があります。本体とディスプレイは別売されています。両方とも通信販売で購入しました。ディスプレイで充電状況がわかるので便利です。本体に取り付けていきます。次にバッテリーですが、バッテリーは日立化成の鉛蓄電池です。6個取り付けています。12V のバッテリーを2個直列にして 24V の1組として3並列で組んでいます。1つ 35kg あります。家の外の軒下へ設置しています。このバッテリーは繰り返しの使用に強いディープサイクルバッテリーです。自動車のバッテリーとは種類が違います。次にインバーターです。インバーターとは直流を交流に変換する装置ですが、24V の直流を 100V の交流に変換しています。未来社のパワータイトを使っています。最大 1500W まで利用できます。2016年の5月に設置して故障もなく、バッテリーも調子が良く、衰えを感じていません。チャージコントローラー、インバーター、バッテリーは少し値段が高いですが、これらにしてよかったと思っています。以上で私が作った太陽光発電の使用や運営について説明させてもらいました。興味のある方は参考にしていただき、皆さんもソーラー生活にチャレンジしてみてはいかがでしょうか。